第76回黒田英邦歴史講座4番目昭和天皇の大御心の後編です。大東亜戦争終結から約1ヶ月が経った9月27日、昭和天皇は GHQ のマッカーサー元帥と会見されるためアメリカ大使の公邸へと向かいました。マッカーサーは陛下を玄関で出迎えることもなく会見場となった現役員室で待機していました。この当時マッカーサーは戦争終結後に日本軍が速やかに武装解除に応じたのは天皇が出した勅令、つまり終戦の詔書があったからだという事実を耳にしていたこともあり、昭和天皇を戦争犯罪人とするかどうかを慎重に検討していました。しかし同時にマッカーサーは昭和天皇との会見に不安を感じていました。もし天皇が自分に対して命乞いをするような人物だったら、やはり戦犯として裁かずるのを偉いのではと考えてあります。まあ、マッカーサーがそう思うの無理はありませんでした。そもそも戦争に敗北した国の元首の末路というものは亡命や自殺、あるいは市井の人間として不遇な一生を終え、その地は途絶えてしまい、全く新しい王朝にとって変わるのが当然だったからです。ところが昭和天皇がマッカーサーに対して発せられた言葉は彼の不安を打ち消すどころか想像すら及ばないものでした。日本の戦争責任の全てはこの私にある、自分の身はどうなっても構わないから飢えている国民のためにぜひ食料援助をお願いしたい、ついては皇室財産の有価証券類をまとめて持ってきたのでその費用の一部に充ててほしい。昭和天皇の言葉を聞いたマッカーサーは我神を見たいと大いに感動して、それまで陛下の前で椅子に座り足を組んでパイプをくわえたままの姿勢からやおら立ち上がると抱きつかんばかりに陛下と握手を交わしました。なおマッカーサーは後に当時の心境を、この瞬間私の前にいる天皇が日本の最上の紳士であることを感じ取ったと述懐しています。会見が終了して昭和天皇がお帰りになる際にはマッカーサーは自ら玄関まで出て陛下を見送りました。たった一度の会見だけでマッカーサーは陛下のお人柄の虜となってしまっていたんですね。マッカーサーの態度を豹変させたのは昭和天皇が強く感じておられた戦争に関する責任の気持ちでした。大東亜戦争の開戦そのものは大日本帝国憲法の規定に従って手続きが進められ、昭和天皇は閣議決定の裁可をそのままお認めになられただけでした。まあ、立憲君主制の原則から見ても昭和天皇に直接の戦争責任があるとは認められないものでしたが、その一方で陛下はご自身のお力で戦争を防ぐことができなかった道義的責任を強く感じておられました。だからこそ戦争責任の全てはこの私にあるというお言葉だったわけです。会見を終えたマッカーサーは後に軍事補佐官のボナー・フェラーズによる、もし天皇が戦争犯罪人として裁かれれば日本の統治機構は崩壊し全国民的反乱が避けられなくなるとの進言を受け入れ、昭和天皇を戦犯としては訴追しませんでした。昭和天皇の無視の行動によって皇室を中心とする我が国の国体を守ることはできました。終戦の直前、昭和天皇に2度目のご聖断が下った際に同国した穴見陸コレチカ陸軍大臣に対して陛下がお優しく、私には国体を守れる確信があるとおっしゃられた通りとなったんです。もしマッカーサーとのご会見の際に昭和天皇が他の一般的な国家元首のように命乞いをする哀れな君主とあったとすれば、その後の我が国の運命は果たしてどうなったことでしょう。考えただけでも私は寒気がしてきますね。さて、終戦後の昭和21年1946年の正月の歌会始めにおいて昭和天皇は以下の御政をお読みになりました。降り積もる御雪に耐えて色変えぬ松造方式人もかくあれ、終戦直後の絶望感が漂う中であっても雪の中の青々とした松のように国民も強く生きてほしいという昭和天皇の国民への思いやりが込められています。またこの頃陛下は国民を慰めるには自分がどうすればよいのかをお考えになり、そのための行動に移ろうとされておられました。昭和20年1945年10月、昭和天皇は宮内省の役人に対して以下の言葉を発せられ、全国をご巡行される強い決意を示されました。先の戦争によって先祖からの領土や国民の多くの命を失い大変な災厄を受けた。この際私としてはどうすればよいのかと思い大意も考えた。しかしよくよく考えた末、全国をくまなく歩いて国民を慰め励まし、また復興のために立ち上がらせるための勇気を与えることが自分の責任と思う。このことをどうしても早い時期に行いたいと思う。
ついては宮内官たちは私の健康を心配するだろうが、自分はどんなになってもやり抜くつもりであるから、健康とかなんとかは全く考えることなくやってほしい。宮内官はその志を達するよう全力を挙げて計画し実行してほしい。今までに経験したことのない敗戦を喫して大きく傷ついた国民を励まし、復興へ向けて立ち上がらせる勇気を持たせたい。そのためには自分の命がどうなっても構わない。そんな昭和天皇の崇高なるお考えを GHQ が理解できるはずもないんですよね。まあ、戦争に負けた国の当時の最高権力者が直に国民に会うことはもちろん、まして励ますなど世界の常識では考えられないことでした。なぜなら先日したように戦争に敗北した国の元首の末路は悲惨なものであり、またその血統は断絶し新しい王朝が誕生するのが当然だったからです。それだけに陛下のご巡行の計画を聞いた GHQ も当初は天皇の意図がわからないと怪しみましたが、やがて一つの確信を得るに至ってあえて許可しました。広人のおかげで父親夫が殺されたんだから、旅先で石の一つでも投げられればいいのさ。広人が40歳を過ぎた猫背の皇徳であるということを日本人に知らしめてやる必要がある。神様じゃなくて人間だということをね。それこそが生きた民主主義の教育というものだよ。 GHQ の役人たちには昭和天皇がご巡行によって多くの国民から無視され、蔑まれ、疎まれ、あるいは暴力をもって迎えられるといった惨めな姿しか想像できませんでした。しかし彼の期待は別の意味で大きく裏切られることになるのです。昭和天皇によるご巡行は昭和21年1946年2月の神奈川県下の昭和電工を振り出しに始められましたが、この付近には終戦後にアメリカ軍が接収しており、我が国の中でも終占領色が一段と濃い場所でした。それだけに会場には外国のカメラマンやアメリカ兵たちがひしめき合っており、彼によって昭和天皇はあちこち引っ張られるなどもみくちゃにされました。しかし陛下は全く言い返されずに社長の勧めを静かにお聞きになり、また行員たちには生活状態はどうか、食べ物は大丈夫か、家はあるのかなど細かくお尋ねになりました。外国人から何をされても耐え難き歌い、また口先だけとは考えられない陛下の行員たちに対するお優しいお姿に涙が止まらない人もいたそうです。災いを忘れて我を出迎おる民の心を嬉しとぞ思う。昭和21年1960年のご巡行の際における陛下の御政です。その後もご巡行を続けられた昭和天皇は GHQ の予想を大きく覆して各地の国民から熱烈な歓迎を受けになりました。しかし何といっても終戦直後です。全国各地の中にはまともな宿泊施設は少なく、列車の中や学校の教室などに泊まられたこともありました。しかし陛下は戦災の国民のことを考えれば何でもない、10日ぐらいお風呂に入らなくても構わないと全く気にされることもなく、元気にご巡行の毎日をお過ごしになりました。昭和22年1947年8月の暑い盛りに福島県の炭鉱をご巡行された際には、地下450メートルの地底まで降りられ、さらに40度を超える円周の坑内を150メートルも歩かれて居並ぶ坑夫たちを激励されました。当時は石炭が貴重なエネルギーでしたが、陛下のお出ましに感激した甲府たちによってその後の出産率が急上昇したそうです。以下は当時の情景を見られた漁船です。あっさ強きいわきの里の住山に働く人を王子とぞみし。昭和22年1947年12月7日昭和天皇は原爆の地である広島にお入りになられました。陛下は原爆にいる孤児たちをご覧になって励ましのお言葉をおかけになり、また原爆症で頭髪が抜け落ちた男の子の頭を抱え込むようにしてしばしお身頭を押さえられました。そんな陛下の姿に周囲の群衆も静まり返り、やがて水泣きの声が聞こえてきました。工芸場となった広島護国神社の土地にはなんと7万人もの人々が集まりました。昭和天皇はマイクを使用されて以下の言葉を発せられました。この度は皆の熱心な歓迎を受けて嬉しく思う。本日は久しく市内の災害地を視察するが、広島市は特別な災害を受けて誠に気の毒に思う。広島市民は復興に努力し、世界の平和に貢献しなければならない。陛下の激励に対して7万の群衆が一体となって、天皇陛下万歳と何度も何度も叫びましたが、
GHQ の関係者はですね、特に天皇を恨んでいる者が多いと思っていた被爆地の広島でのこの様子に驚くとともに恐ろしくなりました、まあ、この影響もあったのか、翌昭和23年1948年に御巡行は中止となりましたが、多くの国民の熱意によって翌昭和24年1949年に再開されました。以下は広島における陛下の御声です。ああ、広島、平和の鐘も鳴り始め、立ち直り見えて嬉しかった。昭和24年1949年5月22日佐賀県にお入りになった昭和天皇は、主に満州で両親を亡くした孤児たちを預かった院通寺の戦死寮にお越しになりました。寮の各部屋の孤児一人一人に対して声をかけられた陛下は、最後の部屋で父と母の遺灰を抱いていた女の子に身を止められお尋ねになりました。遺灰をご覧になって、お父さん、お母さん、はい、そうです、どこで、父はソマン国境で、母は引き上げの途中で亡くなりました。じっと女の子の顔をご覧になった陛下は、悲しそうなお顔をされてお言葉を続けられました。お寂しい？いいえ、寂しくはありません。私は仏の子供ですから、お父さんやお母さんに会いたいと思えば、御仏様の前に座って呼びかければ、そばにやってきてそっと私を抱きしめてくれます。ですから私は寂しくはありません。昭和天皇は女の子の前に歩み寄られ、二度三度と頭を撫でられると、仏の子供はお幸せね、これからも立派に座っておくれよ、そうおっしゃった昭和天皇の目からはたはたと涙が流れ落ち、女の子は小さな声でお父さんと陛下を呼びました。この時その場にいた大人たちは、東京から随行した新聞記者も含め、皆が顔を覆って泣いたそうです。御仏の教え守りてすくすくと、おいすとつべき蔵に幸あえ、上記の御声は院通寺の盆床に込まれています。院通寺の参道には遺族や引き受け者も大勢詰めかけていましたが、昭和天皇は最前列に座っていた年老いた女性に声をかけられました。どなたが戦死をされたのか、息子でございます、たった一人の息子でございました。声を詰まらせながら返事をする老婆に、陛下は続けて声をかけられました。どこで戦死をされたの。ビルマでございます。激しい戦いだったそうですが、息子は最後に天皇陛下万歳と言って戦死をしたそうです。息子の命は陛下に差し上げております。息子の命のためにも長生きをしてください。そう言って老婆は泣き伏してしまいました。じっと耳を傾けておられた昭和天皇は、流れる涙をそのままに老婆を見つめておられたそうです。次に引き上げ者の一団の前を通られた昭和天皇は、その場で足をお止めになられると、深々と頭を下げられお言葉をかけられました。長い間遠い外国でいろいろ苦労して大変だっただろうと思うとき、私の胸は痛むだけではなく、このような戦争があったことに対し深く苦しみを共にするものであります。皆さんは外国においていろいろと築き上げたものを全部失ってしまったことであるが、日本という国がある限り、再び戦争のない平和な国として新しい方向に進むことを希望しています。皆さんと共に手を携えて新しい道を築き上げたいと思います。昭和天皇の言葉を受け、引き合わせの一人が陛下に近づいて以下のように言いました。私は陛下を恨んだこともありました。しかし苦しんでいるのは私だけではなく、陛下も苦しんでいらっしゃることが今分かりました。今日からは決して世の中を呪いません、人を恨みません、陛下と一緒に私も頑張ります。その言葉を聞いてそばにいた青年が声を上げて泣きしました。こんなはずじゃなかった、こんなはずじゃなかった、俺が間違っておった、俺が謝っておった。実は彼らはシベリアに抑留された際にソ連によって徹底的に洗脳され、日本の共産革命の先兵としていち早く帰国を許されていた青年たちでした。彼らは今回の行幸の上、暴力をもってしてでも昭和天皇に戦争責任を認めさせ、それを革命の起爆剤にしようと待ち構えていたのです。泣きじゃくる青年に対して陛下はうなずきながら微笑みかけられました。昭和天皇による慈愛に満ちたお振る舞いお言葉が洗脳された青年たちの心を溶かしたんですね。その後も昭和天皇による御巡行は続けられ、
昭和29年1950年8月の北海道ご視察まで、当時アメリカの占領を受けていた沖縄を除く全国46都道府県において日数入して165日延べ3万3000キロにも及びました。陛下が、ご巡行の際に直接お声をかけられた人々は2万人にも上ったと言われています。ご巡行において人々を励まされ、人々と共に悲しまれ、そして涙を流された昭和天皇の姿を間近に拝見した国民は大いに感激するとともに、陛下の大御心に恥じないよう自分たちも頑張らなきゃいけないという気持ちが自然と芽生えていきました。多くの国民が共感していただいた熱意はその後の復興への目覚ましいエネルギーとなったんですね。さて、これまで述べたように昭和20年代にかけて全国をご巡行なさった昭和天皇でしたが、昭和47年1972年にアメリカから返還された沖縄県へのご巡行が達成できていませんでした。昭和62年1987年に沖縄で秋の国民体育大会が行われることになり、開会式ご出席も兼ねてようやく年間のご行幸が実現できると思われましたが、その直後に食前にご病気によって中止となってしまいました。陛下のご無念のお気持ちは以下の寄せで私たちも伺い知ることができます。思わざる病となりぬ沖縄を訪ねた旗さん務めありしよう。実はこの当時昭和天皇は病魔に蝕まれておられました。宮内庁は陛下の玉体にメスを入れる決断を下しました。手術は成功して昭和天皇はお元気を取り戻されましたが、翌昭和63年1988年の夏頃から急激に体調が悪化されました。終戦記念日の8月15日に日本武道館で行われた全国戦没者追悼式に際して昭和天皇はご療養先の那須御用邸からヘリコプターで駆けつけられましたが、そのやすれたお姿に対して多くの国民が息を呑みました。この日の陛下の寄せです。安らけきよう祈りしも今ならず、悔しくもあるか兆し見ゆれど、御用邸から皇居に戻られて間もない9月19日の夜、昭和天皇は大量の吐血をされてご重体となられました。天皇陛下のご不礼に際し、各地で計画されていた祭りや祝賀行事などが一斉に中止になるなど、日本国内は自粛モード一色となりました。でそのあまりにも自粛ぶどに一部の国民やマスコミからは不満の声も上がりましたが、国民のことのみをずっとお考えになり、自らを顧みられることのなかった陛下がご重体となっておられるというのに、何も考えずに馬鹿騒ぎをすることが果たして許されるでしょうか。その証拠に陛下のお見舞いのために皇居に貴重に訪れた国民の数はご不礼から3ヶ月間で延べ800万人を超えているんですよね。昭和天皇のご容体はその後は芳しくない日々が続きましたが、そんな中でも陛下は国民のことを第一にお考えておられました。この年の我が国では秋の長雨が続いていましたが、そんなある日雨音を耳にされたご病床の天皇昭和天皇が、雨が続いているが稲の方はどうかと米の作柄を案じられたというエピソードが残っています。ご不礼になられてからも陛下は驚異的な生命力で病魔と戦っておられましたが、年が明けた昭和64年1989年1月7日午前6時33分、太陽が静かに沈んでいくように昭和天皇は法儀を朝されました。御年87歳でした。昭和天皇の法儀に際して多くの国民が悲しみに包まれました。法儀から約1ヶ月半後の2月24日に新築御苑で大阪に行われた大喪の礼では、折からの諌めにもかかわらず世界164カ国28国際機関の弔問使節が世界各国から参集しました。わずか半世紀近く前に世界の多くの国を相手に激しく戦った国の元首であるにもかかわらず、恩賜を超えて昭和天皇に弔意を示したのです。また皇居から新宿園へと続く 6.5 キロの雨の沿道において、昭和天皇をお見送りした国民の数は実に60万人にも及びました。昭和という激動の時代を長く生き抜き、国民の象徴として我が国を支えてこられた昭和天皇、自らが果たすことがかなわなかった沖縄へのご巡行は現在の上皇陛下によって平成5年1993年4月に実現されました。これは後でもまた申し上げます。そして崩御から18年後の平成19年2007年、昭和天皇のお誕生日である4月29日が激動の日々を経て復興を遂げた昭和の時代を顧み、国の将来に思いを致すとの目的で新たに昭和の日として蘇りました。昭和が終わって30年以上が過ぎましたが、国民と共に歩まれた昭和天皇の大御心は
今もなお、そして永久に日本国民の心の中に生き続けていくことでしょう。